この動画にはアニメのネタバレがあるよ。注意してね。ちょっと聞いていいかな。昨日の君たちと今日の君たちは同じ人だと思うかい？そうかな。お腹が空いたから食べる。眠いから寝る。それは自分で決めたと言えるかな。今、君たちはここにいる。それはなぜだと思う？いや、しかしだね。ちょっと待ってよ。ストップだよ。このまま行くと永遠に終わらなそう。アニメが大好きなひよことカエルがいました。彼らはアニメの話をしながらレディットの海外の反応を眺めるのも好きでした。ここは哲学者たちがふらりと遊びにやってくる不思議な教室。さて、今日はどんな哲学者との出会いが待っているのでしょうか。とうとうアニメのグノーシアが終わっちゃったね。毎週楽しみだったから終わっちゃうと寂しいね。そういえばチロルちゃんが話があるって言ってたよ。今日は3人の哲学者の先生が遊びに来てくれるんだって。楽しみだね。3人も？いやあ、ちょっと聞いていいかな。昨日の君たちと今日の君たちは同じ人だと思うかい？どういうこと？同じだよね。そうかな。昨日の記憶全部覚えてる？細胞は毎日入れ替わってる。気持ちも変わる。じゃあ何が同じを保証してるんだろアンパなんでや。僕が考えるのはね、人が同じ人でいられるのは記憶と気持ちがちゃんとつながってるからだということなんだ。これを心理的連続性というよ。記憶がつながってることが自分なの？そう。でももっと大事なことを言うよ。もし記憶が全部消えて別の意識が入ったとしたら、それはもう別の人だ。でもね、それが悲しいことかどうかはわからないんだ。悲しくないの？僕はこう思う。自分が誰かという問いに唯一の正解はない。それは大げさな事実じゃなくて、ただの記憶と気持ちの連続。ただ、それだけのことなんだ。じゃあさ、記憶がなくなったらどうなるの？もちもち、昨日のおやつなんだったか覚えてる？もちろん。昨日は海運堂のどら焼き食べた。さすがだね。でもね、本当に大事なのはね、自分が誰かより今ここに意識があってつながっているということの方がずっと大事かもしれないんだよ。そうなの？じゃあ、グノーシアのユーリの話をしようか。ユーリには最終回の時点で2つの自分がいた。何千回もループを繰り返してきたバグユーリと本物のユーリ。さて、どっちが本当のユーリだと思う？それは本物の方だよね。僕の答えは、どちらか一方だけが本物である必要はない。だよ。バグユーリも、ループという記憶の連続の中で意識を持ち続けた。ならば、それも確かにユーリの一形態だよ。二人ってもいいの？いいんだよ。人格の同一性に唯一の正解はないからね。そのことをユーリ自身が受け入れたとき、あの口元の笑いが生まれたのかもしれないね。本物かどうかを問う前に、なぜ連続する意識が本物でないと言えるのか。バグユーリはループという記憶の鎖の中で確かに存在し続けた。それで十分ではないかい？先生、海外のレディットでも先生が言ってるようなことを言ってる人たちがいたよ。ユーリがついに笑った時、バグバージョンが全ループを通じて形成してきた。自分を受け入れた瞬間のように感じたわ。あの笑顔は自分がオリジナルでないと分かっている。でも私はまだ私だという意味だと思う。あの時点ではどちらかが死ぬしか方法がなかった。でも刹那オリジナルユーリを別の場所に連れてきた時、2人は違うけど同じでもあることに気づく。バグユーリは完全な偽物じゃない。全く同じ人間とも言える。つまり記憶を余分に持っているか、ある意味で同じ意識なんだ。これは殺すことじゃなくて、その意識を本来いるべき場所に戻すだけだ。二人はある意味で同じ人物だ。ループが始まるとグノースがバグユーリの体を生成する。だから結局は記憶が重なり合い、同じ意識になる。それがシルバーキーの仕組み。タイムラインをまたいで体を移り歩くことの根本でもある。ある意味で二人は融合するんだ。
忘れないでほしいのは、本物のユーリは常にグノーシアの最初の犠牲者だってこと。つまり、グノーシアが存在するタイムラインで、本物のユーリが正当に生きられる世界線など存在しない。だからある意味、バグユーリは常に本物のユーリの代わりを担い続けてきたのよ。先生が言ってることと似てたね。素晴らしいね。海外のファンたちは直感的に僕が生涯かけて考えたことと同じ場所にたどり着いていた。レディットって時々哲学者が書き込んでるのかなって思うよね。レディットのみんなもすごいし、何よりこのアニメがすごいよね。グノーシアのラスト1秒が哲学の授業より雄弁だったかもしれないね。デレック・パーフィット。1942年、中国の成都生まれ。オックスフォード大学で歴史学を学んだ後、哲学へ。生涯オールソールズカレッジで研究を続けた現代哲学の巨人です。プライベートでは写真撮影が趣味で、ベネツィアや聖ペテルスブルクの建築写真を愛しました。私とは何かという問いを生涯問い続けた人でした。はーい。次の先生が来てくれているよ。やあ、僕たち、こんにちは。私はカント。こんにちは。一つ聞かせてほしいんだけど、君たちは今日、ここに来ることを自分で決めたかい？そんなこと聞かれたの初めてだな。自分で決めてきたよ。そうかな。お腹が空いたから食べる。眠いから寝る。それは自分で決めたと言えるかな。それとも本能に従っただけじゃない？僕はいつもそうだよ。お腹が空いたら食べるし、眠くなったら寝るよ。全部自分で決めてるよね。それは他律なんだよ。外から来る衝動や欲望に動かされること。自律ではないんだ。自分の理性がこれが正しいと判断して、自分でその道を選ぶこと。それが本当の自由だ、と僕は考えているんだ。自由って自分の好きにすることではないの？鋭い質問だね。好き勝手は欲望や衝動に流されているだけかもしれない。僕が言う自由とは、理性が自ら作ったルールに自分で従うことだよ。自分でルールを作って自分で従うの？そう。ではどんなルールが正しいルールかわかるかい？僕はこう考えた。自分の行動が全ての人に通用する法則になれるかどうかを問いなさいと。これを定言明法と呼ぶんだ。霊感商法？怖いな。定言明法だよ。ちょっと難しかったかな。例えばね、嘘をついていいかと迷った時、もし全員が嘘をつき始めたら、世界はどうなるかを想像してみて。全員が嘘をつく世界になったらそれは良い世界、悪い世界？みんなが嘘つきだと何を信じていいのかわからなくなるよ。そんな世界は嫌だよね。その定言明法っていうのは、みんながやったらどうなるかで正しいかどうかを決めるってことなの？そうだ。もう一つ重要なことを言うよ。人をただの道具として扱ってはいけないということだよ。どんな人にも生きているだけで価値がある。人は常に目的として扱われるべきなんだよ。最後にもう一つ。この世に無条件に良いものがあるとしたらそれは良い意志だけなんだよ。才能も成功も運も使い方次第で悪になる。でも正しいことをしようとする意志だけは絶対に良いんだ。良い石は銀よね。黒曜石とかね。石ね、石じゃないよ。はは。ではグノーシアの話に行こうか。グノースは何千回もループを有利に強制してきた。僕の言葉で言うとそれは他律だ。有利は自分の理性ではなく、外からの力に動かされていた。それだけじゃない。グノースは有利を自分の実験の手段として使い続けていた。ダメなことなの？僕のルールではダメなことだよ。人をただの道具として扱うことは定言明法に反する。でも最終話でグノースは有利を解放した。なぜだと思う？目的を達成したから。これは僕の仮説だけどね。グノースが有利を実験に使い続けることが全ての存在に通用するルールになれるかと自問したとき、答えがノーだったのかもしれない。グノースって良い人？悪い人？それは難しい問いだね。もちもち。
僕が言えるのは最後にグノースがユーリを解放したこと。それは、ユーリを道具ではなく目的として認めた瞬間だったかもしれない、ということだ。そしてユーリは初めて自分の理性で何かを選んだ。さて、ユーリのあの口元の笑いは果たして何だったのか。あの笑いは何だったの？グノースの思惑を理解できた笑いなのか、グノースからの他律から自立できた笑いなのか。さて、なんだろうね。海外のコメントにもあの笑いについてのコメントがたくさんあったよ。グノースがついにユーリを生かせたのは、実験者がユーリをもはや単なる実験対象を超えた存在として認めたように感じたわ。最後の笑顔は、ユーリが初めて誰かのためではなく、自分自身のために何かを選んだ瞬間のように感じた。グノースがこの実験全体を行った目的は、人類をグノースの支配下に置くべきか、それとも自由意志を持たせるべきかを決めるためだ。ユーリはその実験の主役として設定されている。ユーリはいわばグノースの特別な子供だから、あれだけのことをやり遂げた後は自由にさせてやればいい。ユーリを吸収してしまったら、そもそも実験の意味がなくなる。グノースは気にしない、あらゆるワールドラインに存在しているのだから。彼らにとって重要なのは、ユーリを通じて人類を観察し、人類が自由意志を持つべきか、それともグノースが支配すべきかを決定することだ。それさえできれば構わない。ユーリはプレイヤーとは違い、苦しんだり絶望したりする理由が本物として存在する。そして、セーブスロットを切り替えるというメタ的な力なしに、自力で解決策を見つけなければならない。自分のために選ぶというのは、実は僕の哲学でとても重要なことなんだ。それが自立の第一歩だからね。ユーリは自分が消滅することを受け入れていた。その自己犠牲がグノースからの自立だったのかもしれないね。海外のファンたちは、理論を知らなくてもあの微笑みの本質に直感で触れていたね。グノーシアというゲームはなかなかの哲学者たちを育てているよね。イマヌエル・カント。1724年、プロイセン王国ケーリヒスベルク、今のロシア・カリーリングラードで生まれました。お父さんは馬具職人。決して裕福ではない家庭でしたが、カントは生涯この町をほぼ離れることなく哲学者として生き続けました。毎日決まった時間に決まった道を散歩するため、町の人たちは彼の姿を見て時計を合わせたと言われています。幼い頃は信仰を強制される学校に通い、その窮屈さへの反発から、人は外から命令されるのではなく、自分の理性で生きるべきだという思想に至ったと言われています。はーい。次の先生が来てくれているよ。いや、ちょっと聞いていいかな。今、君たちはここにいる。それはなぜだと思う？いきなり変なこと聞く先生だな。なんでだろう？知らない間に生まれていたよ。そう。わからないんだよ。誰も。生まれることを選んできた記憶はない。知らない間にもうここにいた。僕はこれを投げ込まれているという。人はこの世界の中に理由もなく投げ込まれた存在なんだ。僕、投げられてきたのか、大谷に投げられたんだったらいいな。そんなバカな。でもね先生、一体誰が僕らを投げたの？それがわからないのは人間なんだよ、ピヨ太郎くん。誰が投げたのかはわからない。でも投げ込まれたからここにいる。ここにいて、考えて、感じて、誰かと関わっている。僕はここにいる存在を、ドイツ語でダーザインと呼んでいる。タンバイン、面白かったよね。ダーザインだよ。実はね、ダーはそこ、ザインはいるという意味なんだ。僕たちはただいるだけじゃない。木を切る職人も、畑を耕す農夫も、道具を使い、誰かと関わり、意味のある世界の中にいる。人間は最初から世界の中に溶け込んで存在している。それを世界内存在と言うんだ。世界内存在、外には存在してないの？存在してない。人間はこの世界なしには存在できない。そしてもう一つ、その世界には必ず終わりがある。世界の終わり？インドアラの話？ははは、陰謀論ではないよ。死だよ。人間は死へ向かっている存在なんだ。でもこれは怖い話じゃない。死があるからこそ、
今ここにいることが意味を持つんだ。いつか終わると分かっているから今、この瞬間に本気になれる。終わりを見つめることで初めて、本当の意味で生きることができるんだ。死んだらお菓子食べられなくなるから嫌だな。毎日毎日お腹いっぱい、もういらないというほどお菓子があったらどうだい？それは来ちゃうかも。そうだね。お休みも同じだよね。毎日が日曜日だったら、日曜日のありがたみがわからないし、いつでもお菓子食べ放題だったら、お菓子の美味しさも楽しみもわからなくなる。終わりがあるからこそ、今に意味があるんだね。なんとなくわかったよ。それは良かった。その考えが僕の出発点なんだよ。では、グノーシアのユーリの話をしよう。ユーリはゲームの世界という世界の中に投げ込まれて存在していた。ループというのは世界が何度も作られ、消えていく繰り返しだ。その度にユーリは消えたのか、それとも続いていたのか。ユーリは消えてたの？わからない。でももっと深い問いがある。ゲームが終わった時、プレイヤーが画面を閉じた時、ユーリはどこへ行くのか。ゲームの中。世界内存在であるユーリにとって、ゲームの世界が消えることは、僕たちの死と同じかもしれない。世界がなくなれば存在もなくなる。でもユーリはあの瞬間、笑った。終わると分かっていながら笑った。それは僕の言う本来的な存在に近いかもしれない。終わりを直視して、それでも今この瞬間を受け入れた、そういうことじゃないかな。ユーリ、怖くないのかな？怖かったかもしれないね。でも、怖くてもいい、になったのかもしれないね。僕たちだって、いつか死ぬと分かっている。それでもこうやって会って話している。ご飯も食べる。笑える。ユーリのあの笑いは、そういうものだったかもしれないね。そういえば、先生と同じような意見が海外の反応にもあったよ。なぜなら彼は存在を失いかけていた。あのユニバースのユーリの意識に上書きされようとしていたからだ。最後のワープ前にユーリが光り始めたのは消えていくサインだった。でも彼は目を開けて自分が生きていると気づき、生きていることに笑った。ループが終わった時、その人はどうなるのか、僕たちは見たことがなかった。消えるのか、それとも意識が上書き融合するのか、ずっと理論を立て続けていた。バグユーリが残るかどうか混乱するのは、ゲームの中でバグユーリがプレイヤーそのものを表しているからだと思う。だからゲーム的には、バグユーリはゲームが終わったら永遠に去っていく。私たちプレイヤーがゲームを閉じて別のゲームに移るように。そのことを考えていた。視聴者がシルバーキーのようなものかもしれない。そしてアニメが終わると私たちも消える。ユーリが望んだことと同じように、ゲームの中での私たちの存在は文字通り消えてしまう。終わりだ。セツと旅を続けることはできない。だからセツは私たちプレイヤーデムシーと一緒に眠るんだ。最後の瞬間を共に過ごすために。ユーリが彼らに会えないからといって意味がなかったことにはならないし、起きなかったことにもならない。どこかのタイムラインでみんなが幸せに生きていると分かっているのだから、それでよし。それが彼らの唯一の世界だ。それが哲学だよ。自分がいる世界の中で誰もが幸せに生きられる。ハッピーエンドだ。バグユーリが残るかどうか混乱している理由は、ゲームでバグユーリがプレイヤーを代表しているからだと思う。だからゲーム的にはバグユーリは永遠にいなくなる。私たちプレイヤーがゲームを終えたら、ジエンドを解放した後また遊びたくない限り、ゲームを閉じて次のゲームに移るのだから。ただアニメだから、どうにかバグユーリが残る形に書き直している。プレイヤーが画面を閉じる。それがユーリにとっての死へ向かう存在の終着点とは素晴らしい解釈だね。僕たち自身がバグ有利だったってコメントに目から鱗だったよ。オープニングでエンディングと同じ形で説が横になってる理由がよくわかったよ。このグノーシアという作品、本当に哲学的で素晴らしい作品だね。感心したよ。マルティン・ハイデガー。1889年、ドイツの小さな村、メスキルヒで生まれました。お父さんは樽職人。農村の暮らしの中で育った彼は、
人はどのように世界の中に存在しているのかを身体で感じながら考えてきた哲学者です。最初はカトリック神学を学びましたが、やがて哲学へと転向。フライブルク大学で研究を続け、生涯黒い森の山小屋にかもって思索することを愛しました。1927年出版の著書「存在と時間」は、人間の存在とは何かという問いに正面から向き合った20世紀哲学の金字塔です。あれ、先生が3人ともやってきたよ。あれ、戻ってきたの？やあ、呼ばれた気がして。ただいま。何か忘れた気がしてね。おかえり、お菓子持ってきてくれた？もちろん、後で食べようね。わーい。お菓子は今日の議題ではない。お菓子は大切だぞ。3人って知り合いなの？実は生きた時代が全然違うんだけどね。ハイデガーさんは1889年生まれ、カントさんは1724年生まれ、僕は1942年生まれ。本来なら同じ場所にいるはずがないんだよね。じゃあなんでいるの？哲学者は問いがあるところに現れるんだよ。じゃあユーリのラストの微笑みの答えを出しに来たの？答えというよりそれぞれの見方を持ってきたというところだね。あの微笑みは一体何だったの？僕の見解は、ユーリは最終回、2つの自分が統合された瞬間を迎えた。バグユーリと本物のユーリ。どちらが本物かという問いに唯一の正解はない。でも、どちらも確かにユーリだった。そのことを受け入れた瞬間の微笑みだと僕は見る。自分が誰かより今ここにいることを選んだ、それがあの微笑みだったんじゃないかな。僕はこう見た。グノースがユーリを何千回もループさせたのは、人を手段として扱い続けた行為だった。でも最終話でグノースはユーリを解放した。その瞬間ユーリは初めて自分の理性で何かを選ぶことができた。外から与えられた感情ではなく、自分の意志から生まれた最初の感情。それがあの微笑みじゃないかと僕は思う。僕はね、こう思うんだ。ゲームが終わるとき、プレイヤーが画面を閉じるとき、ユーリの世界は消える。それは僕たちの嫉と同じかもしれない。でもその瞬間に、ユーリは笑っていた。終わりが来ると分かっていながら笑っていた。終わりを直視して、それでも今この瞬間を生きることを選んだ、それが、あの微笑みだと僕は見る。どの先生もなんか微妙に違うね。どれが本当なの？そうだね。僕たちは同じ微笑みを違う角度から見てる。僕はパーフィットに少し聞いてみたいんだが、同一性に唯一の正解はないというのは理解できる。でも選択をする主体がいなければ自立は成り立たないんじゃないかな。鋭い指摘だよ、イマヌエル。でも主体というものがそもそも固定したものじゃないとしたら、自立する自己そのものが連続するプロセスかもしれないよ。二人とも正しい気がするが、僕から見ると、そもそも誰がよりも今ここにいることの方が先にある。同一性も自立も存在していることが前提だからな。僕とは意見が違う。いや、しかしだね。ちょっと待ってよ。ストップだよ。このまま行くと永遠に終わらなそう。僕のために喧嘩はやめて。誰もまちまちの取り合いはしてないよ。それで先生たち、どれが正しいの？それはもちろん、3人とも同じ答えを言うよ。何？君たちが自由に決めていいんだよ。声合ってる。仲良しじゃん。じゃあ僕たちはここで、ユーリの微笑みの意味は、1000人が見れば1000通りある。それが哲学だよ。それが人間の理性の豊かさだ。それが存在の不思議さだよ。また遊びに来てね。お菓子持ってきてね。3人に話を聞いたけど、答えは出なかったね。僕はね、海外のコメントにあった、バグユーリはゲームのプレイヤーである僕たち自身だから、ゲームクリアした、よっしゃ、っていう笑いだったと思ったよ。僕は、最後のユーリは本物で、説も視聴者である僕たちも騙すことができた微笑みだったのかもってちょっと思った。でももちもちが言ってることも当たってる気もする。みんなはどう思った？パーフィット先生みたいに受け入れた微笑みだと思う。カント先生みたいに初めて選んだ微笑みだと思う。
ハイデガー先生みたいに終わりを知っていても笑えた微笑みだと思う。それとも全部、それとも全然違う何か、よかったらコメント欄で教えてね。そういえばさ、チラルちゃんの声が変わってたよ。というか、いつも聞く声に近かった。なんかね、いつも使ってるボイスチェンジャーが不調だったみたい。あんなに自分の声出すの嫌がっていたのに。自分の声を出すの嫌なんだよね。地声の方がいいのに。ボイスチェンジャーでなんであんなに低い声にしてたの？だって、低い声ってかっこいいでしょ？そうかな。この声も少しだけボイチェンかけてるんだよ。あんまりわかんない。まあいいか。今日は3人も先生が来てびっくりしたけど、楽しかったね。びっくりしたよ。話が難しかったけど、楽しかったよ。長い動画になっちゃったから、いつもの信州松本のおまけは、今日はお休みだよ。じゃあ、今日はこの辺で。動画を最後まで見てくれて、本当にありがとうだよ。ああ、僕のセリフ取られた。よかったら、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。また次回の動画で会おうね。バイバイ。